ろほど収納力、カードももちろんずらりです、はい、もう機能的でとってもおしゃれ、こちらも大変重宝します。使い込んでください。こちらの長財布セットにいたしまして、お値段1万500円、1万500円でご提供します。ありがとうね。はい、頑張りました。はい、美しいバッグを持って街を歩いてみましょうよ。うん、あらゆるシーンに大活躍。上質な牛革を使用したクロコ片押しエナメルバッグはワイン、パープル、ダークシルバーの3色をご用意。付属のベルトと今回は特別に長財布もお付けして1万500円、1万500円。準備数は各色30です。さあ、続いてご紹介するのはこちらの商品です。いらっしゃいませ。気持ちよく眠ってください。高級羽毛入り羽組布団セットのご紹介ですよ。いいなぁ。いいですよね。見てるだけでもふかふかなのがね、うん、もうね、すぐ眠りたい。もうね、やっぱりね、人生の3分の1は睡眠に使うって言われてますからね。そういう睡眠の時のお布団というのは大切な存在ですよね。大事です、大事です、うん、ぐっすり寝た次の日の朝は気持ちがいいですからね。最高ですよね、はい、はい、で、こちらのお布団なんですけれど、はい、もうふかふか、本当だね。水鳥の羽をたっぷりプリこちらのお布団使用してます、はい、掛け布団、肌掛け布団だけじゃないのという、あなた違いますよ。肌掛け布団、掛け布団、敷き布団、羽でございますから。言うな、言いますよ、言わせてください。飛んでっちゃうね。はい、もう気持ちいいですからね、はい、夏は涼しく、冬は暖かく、一年中お使いいただけるわけなんです、はい、で、あの羽の飛び出しを防ぎます、はい、ダウンプルーフ加工と、はい、それから羽の偏りを防ぎます、はい、キルティング加工も施してありますから、はい、羽があちこち行ってあれっていうこともあります、ね、はい、それからですね、見てくださいこちら、はい、敷布団ね、マチが5センチありますので、底つき感を感じませんし、はい、そしてパイピングで強化縫製してますから、しっかりしてるんですよ。今回はですね、掛け布団、敷布団、肌掛け布団、枕の4点セットでご提供させていただきたいと思っています、はい、がもうお届けしたすぐ使っていただきたいと思いまして、はい、今回ですね、ちょっとお待ちください。おじゃーん、なんか出てきたよ、アトーさん。こちらの、うん、掛け布団カバー、はい、敷布団カバー、はい、枕カバーの3点もお付けしてご提供させていただきたい。だから7点セットですね、7点セットでご提供させていただきたいと思います。頑張らせていただきました、はい、1万円でいかがでしょうか。本当に大丈夫なの1万円で。ただ消費税付けさせてください、はい、1万500円、うん、でもう頑張らせていただいたんで、はい、1万500円で準備数は50。あ、ちょっと待って、俺体でっかいんだけど、これシングルサイズですよね。その話もさせていただきたいと思います、はい、アトーさんが欲しがっているダブルサイズのセット、うん、ございます、うん、ございます。この先ほどの7点セットプラス、はい、枕と枕カバーをお付けした9点セット、はい、9点セットでですよ、うん、1万5000円、1万5000円のご提供です。すごいじゃん。こちらもやっぱり頑張らせていただいたんで、準備数50でね、50でね、はい、わかりました。よろしくお願いします。はい、さあ早速ふわふわの布団で温まっちゃおう。オールシーズン使える高級羽毛入り羽組布団セットは、掛け布団、敷布団、肌掛け布団、枕に掛け敷枕カバーをお付けしたシングル7点セットで1万500円、枕と枕カバーをそれぞれ2つずつお付けしたダブルサイズ9点セットは1万5000円、準備数はそれぞれ50セットです。続いては特別企画商品のご紹介です。これは必見です。今回もですね、本真珠のネックレスのセットをご用意いたしました、はい、中でもこちらの方ですね、伊勢志摩の真珠をお持ちしておりまして、はい、やはりあの日本のいろんなところでですね、養殖を試みたんですけども、はい、この伊勢が最初に美しい真珠が出来上がった場所なんですね、はい、ですから今でも真珠のブランドとして名高い、産地になっております。そうですよ、はい、伊勢志摩といえば真珠ですからね。そうです、はい、その中でもですね、大玉の7.5 から8ミリのネックレスのセットをご用意しておりました、はいはい、お色の方がですね、定番のホワイトピンク系と、もう一色、はい、ブルーグレーの2色からお選びいただけるようになっております。これでもなかなか珍しい色ですね、これね。そうですね、はい、こちらのグレーもですね、総裁の際はもちろん使用できるんですけど、うん、普段でも使っていただけるようになっております。シックで大人っぽい
い印象がね、ありますよね、はいはい、で大変あのこの光沢の素晴らしい真珠だと思うんですけど、うん、もう少しですね分かりやすく見ていただくためにこちら、はい、比較のものをご用意いたしました、はい、こちらあのそれなりにあのそれなりにところがですね今回ご紹介する商品を上置かせていただきますと、はい、比べちゃいます。どうぞこう見てください。これ比べちゃうとな、ね、一目瞭然ですね、はい、あの大きさはもちろん1ミリ大きいんですけども、はい、この輝き感があるのは真珠層の厚みがガチッと厚く開いてるんですね、うん、ですから輝きは出ますし、はい、年数が経ってもですね、劣化しにくいわけです。なるほど、ネックレスの金具の方は、はい、こういったあの上にボタンがついております。はい、こちらをですね押さえていただきますと簡単に外れますね。差し込む際もカチッと音がするまで差し込むだけで使っていただけます。はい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 、自分でつけるとなると難しいんですけど ね、これだと本当、ね、差し込むだけなんで、ほら簡単にいいじゃないですか。ついちゃいますよ。やっぱりこの肌にですね真珠があるともう本当にこう引き立つんですよね。綺麗になりますよ。パッと華やかになりますよね、はい、やっぱりね、はい、上品な輝きなんです。はい、こちらのネックレスと、はい、イヤリングもしくはピアスもセットしておりまして、はいはい、セットになるんですね、はい、こちらもネックレスの玉とですね色をしっかりと合わせております。はい、金具の方にはですね、14金のホワイトゴールド、そうです非常に高価なんですけど高価です、贅沢に使っておりまして、はい、ピアスの方にはこういったシリコンキャッチをつけております。はい、はい、緩んだりしにくいんですね。もう皆さんご存知だと思うんですけども、そうですね、つけやすいし、はいはい、宝石鑑別書と、はい、もちろんこちらの品質保証書もダブルでお付けしております。なおかつ、豪華な専用スエードケースにもお付けしておりますので、はい、もうプレゼントにも最適の商品かと思います。うわ、プレゼントされたい。これ傷もほとんど大きな傷はないんです、ね、すごいですから、はい、これだけのものだったら結構高いんだけど、今日、今回は特別企画商品ですからね。もうもうこれはですね、はい、もう商品も自信ありますし、金額ももう自信ございますから、はい、期待しちゃいますよ。39,800円で各色ご用意しております。イヤリングも、はい、両方で、ただしですね、うん、本当にこれだけ美しいものは、うん、数はそうそう集まらないんですよ、はい、ですのでもう、ね、各色ですね、うん、15セットずつのみとさせていただきます。15ですか、はい、これじゃあちょっとね早めに、ね、早めに電話をしないとダメかもしれませんね、はい、つけていただいていたら、うん、自分のがいい真珠だなっていうのを分かっていただけると思います。わかりました、はい、さあ皆さんも胸元耳美しく乾かしてみませんか、うん、プライムショッピング特別企画商品、一生ものの輝きをあなたに、伊勢志摩本真珠ネックレス 7.5 ミリから8ミリは宝石鑑別書、品質保証書、専用スエード帳ケースに同じクオリティを持つイヤリングまたはピアスをお付けして39,800円、39,800円、準備数は15です。私ですね、大阪は中央卸売市場市場に来ておりますよ。これね、大阪のというより日本の台所と言われてるだけあって活気があります。でこれね、日本中、いや世界中から魚が集まってくるらしいんですよ。ここはすごいぞ。早速行ってみようじゃないですかね。いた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 、はいはいはい、待ってましたよ。あとさ、カニカニカニ、これからの季節ね、カニが美味しいからね、うん、これが自信を持って選んだ商品、カニですか。そうなんです、うん、冬の味覚の王様といえばもうカニでございます、はい、うん、もう本当にね、この時期もう人がたくさん集まりますからね、ぜひともこの生ズワイ、そして生タラバ、うん、こちらでですね盛大に盛り上がっていただきたいと思います。わかりました、はい、これからこれをスタジオに持っていくぞ。はい、持ってきました。ありがとうございます、ね、そういいカニを集めてくれました、そう本当に ね、そうなんですよ、もう皆さんにですね、はい、冬の味覚といえばカニでございます。もう一足早くね、はい、お届けしたいということで、はい、後藤さんと私と行って、はい、もう買い付けてきたわけですよ、はい、で早速ですね、はい、もう味をもう後藤さん味知ってるけどね、まあまたよかったら食べてくださいよ。もう食えない言うほど食べた方なんですけど、わーすごいね、どうですか、バクッといっちゃってください。甘い、甘いでしょう。
本当に甘いしも身がジューシーなの ね、 ねこれね。そうなんですよ、もうそれもそのはずでございます、うん、もう食い倒れの街大阪、うん、中でもですね全国から美味しい水産物が集まってくるという、うん、あの大阪卸売市場でですね、うん、もう一年中カニのことばっかり、もうカニで頭がいっぱいやというね、カニのプロの人がいたんですよ。そうなんですよ、 その方がもう選び抜いた、もう身がぎっしり詰まって美味しいこと間違いなしのカニなんですよこれは。でご覧いただいているようにこれね殻が半分だけカットしてあるんですよ、うん、ですからもう包丁使ってハサミ使ってっていう、うん、あの面倒なのがありませんから、うん、すごいですよね。見てすぐ分かっちゃうんですよこれ、うん、そうプリプリかどうかってね、プリプリ、そう身が詰まってるかどうかっていうのは、ね、間違いなく入ってるんですよ。せっかくやからこの鍋ぐずぐずね、いときましょうか。せーの、はい、はい、おーすごい、これもおいしそう。おいもうほら身がもうふっくらしてるんですよ。まあしょうがない、どうぞどうぞいっちゃってくださいよ。もう本当にね、これあのよくね殻が全部カットしてるやつとかあるんですけども、半分だけ殻がこう残ってるっていうことで、こういう風にお鍋にしてもね、おいしょ、うわこれいっていい、いいよいっていいよいっていいよ、すごい、いっていいよ、うわやわらかいでしょ、どうどうどう、ふわふわ、もう本当にこれお出汁もむちゃくちゃ美味しくなって、ね、出汁はねあの殻から出るんですって。だから半分全部取るよりも半分ついてる方がいいんですよ、出汁が出る、ね、であと焼きガニとかも殻が半分あるからこそ、ホットプレートとかねこういう網なんかでも美味しく焼けるわけなんですよ。これがもう食器になっちゃってますから、うん、そうそうそう、器になってるね。で、ね、後藤さんね、うん、今回はですねもう存分に味わっていただこうということで、うんうん、2種類ご用意しております。2種類ですか、はい、はい、そうなんですよ、ズワイガニだけのセットと、うん、タラバガニとズワイガニのセット、うん、もう2種類ご用意しております、うん、もう王道のズワイガニと、うん、ズワイガニが1キロ、それと、もう大人気で入手困難なタラバガニが1キロ、うん、合計2キロセットの食べ比べセット、うん、こちらですねお値段が1万500円、2キロですよ。でさらにズワイガニだけ2キロのセット、こちらもですね、はい、お値段が1万500円で、これ見てください、もうカニ味噌も食べたいなということで、はいはい、紅ズワイガニのカニ味噌もこちらにはお付けいたしますよ。え、カニ味噌、カニ味噌食べてください。いただきます。クッと、うわうまっ、グーッと旨味が詰まってますから。いい香りが詰まって濃厚ですね。そうですよ、そうなんですよ、ね、1杯2杯飲みたくなりますねこれね。そうですか。でまたこれカニつけて食べても美味しいじゃないですか。雑炊に入れても美味しい、ね、いろんな食べ方がありますから。美味しいこれも、ね、はい、もうぜひ味わっていただきたいと思います、ね、もうお得でございます。食べていいかな、いいカニ出た。殻が半分カットしてあるから食べやすいズワイガニを1キロ、タラバガニが1キロ、ドドンと合計2キロの食べ比べセットは1万500円。生ズワイ半むき身2キロは紅ズワイガニのカニ味噌を特別にお付けして1万500円。準備数は各セット30です。緊急確保、プライムショッピング15周年特別企画、いつでもどこでもインターネット、メールだって楽しめる今話題のミニノートパソコンのご紹介です。いらっしゃいませ、はい、今やインターネット全盛の世の中ですよね。ただパソコンを始めてみたいけどちょっとという方、またインターネットをご自宅以外でも楽しみたいという方、そしてインターネットとメールさえできればいい、余計な機能はいらないという、そんなあなたへのとっておきの朗報です。今回ご紹介しますのはこちらのミニノートパソコン、信頼と安心の国内メーカー東芝ダイナブックの登場です。私もねもうこれ前回買ってそうなんですね、実際が後さんもこれいただいたんですよね。俺なんか全然できなかった親父なんだけど、うんうん、なんとかこれ従って順番にやっていくと出てきた、うんうん、ありがとうございます。そうなんですよ ね、うん、ね、ではお値段から発表させていただきます か、 ますか、はい、お願いします。プライムショッピング特別企画、こちらのダイナブックなんと9800円でご紹介します。嘘じゃないんです、本当なんです。そうなんです、ね、でも、ね、お値段もさることなんですが、ご覧いただきたいのはこの洗練されたデザインね、すごくおしゃれですから、女性の方がもちろん好んで購入されたり、また2台目のパソコンとしてお使いいただく方もいて、とにかくもう大人気なんですよ。ぜひぜひこの機会に加藤さんもできましたからね。何その言い方、本当にそうなんです、はい、OS には
はなんと2009年10月に登場したばかりの Windows 7を搭載したニューモデルとなっております、うん、そして持ち歩いて使うことを考えられたパソコンですから、はい、とても軽くて大きさだって B5 用紙とほぼ同じなんです、うん、このようにですね、そうそう、カバンにもすっぽりと入るんですよ。軽くですもんね、はい、ですからお出かけされた先でメールをしたり、うん、インターネットを楽しんだり、もちろんネットショッピング、そしてブログの更新だってこまめにできますよね、うん、はい、そしてビジネスシーンでも例えば外出先で大切な資料をメールで送ったり、調べ物もできますから、う、ね、もうね、まさに使う場所を選ばないパソコンライフが広がるわけなんですよ、ね、はい、いろんな場面で楽しめますよね。そうなんです、もちろんお家使いとしても重宝しますよ。ワイヤレスですから家中どこにいてもいつでもインターネット、うん、メールをチェックすることができるんですね、うん、じゃあなぜこれハードモデルに安くニュートンズのミニノートパソコンですよね、皆さんね、うん、実はこういうことなんですが、うん、お願いします。そもそもあらゆる場所でインターネットにメールを楽しむために必要なのが、うん、こちら通信端末のデータスティックと呼ばれるものなんです、うん、こちらのデータスティックの通信会社、うん、e モバイルのプランに2年間ご加入いただくことが条件となっております、うん、はい、そして気になる月々の通信料金は最低2900円から、そしてどれだけ使っても最大6880円以上かからないという安心の使い放題プランとなっております、うん、そして3年目以降からも格安のプランに自動的に変更になるので嬉しいですよね。安心だよね、うん、安心ですよね、うん、最初に購入のこの値段が安いっていうのはこの時代本当に嬉しいよ ね、 ね、ありがたいですね、はい、ではちょっとここでおさらいをしてみましょうか、はい、お願いします、はい、パソコン本体のお値段が54,800円いたします、はいはいはい、データスティックのお値段が36,980円、はい、合わせましてじゃん91,780円のところを、はい、今回こちらの e モバイル同時ご加入いただきますと驚きのプライスです。はい、9800円が実現できるというわけなんですよ。本当ですよね。はい、そして届いたその日から、うん、簡単なんです。そうなんです、こちらに差し込むだけ、もうこれですぐにお使いいただけるんです。こちらの投資はダイナブック OS には Windows7 が搭載されているニューモデルですよ。あのあれが入ってあったでしょ、なんかケースが。あ、こちらもですね、今回ケースあったでしょ。おー、あったあった、これもついてるね。あー、重宝しますでしょ。これも楽なんですよ、本当に。しっかりとパソコンのボディ守ってくれますから、はい、今回ご購入いただいた方皆様にこちらプレゼントしますからね。お色目はこちらのホワイトとブラックの2色をご用意いたしました、うん、各色20台各色20台を e モバイル同時加入でドドーンと9800円、9800円でご提供いたします。だから私も、はい、9800円って10分の1ぐらいじゃんと思って、うん、はい、やろうって気になったんですよね、うん、これが不思議ですよね、はい、面倒な、ね、手続きとか工事とか一切いりませんから、なかったです。届いたその日からです、はい、そしてビジネスシーンでぜひ使いたいという方のために、はいはい、ワード、エクセルのオフィス搭載モデルも別途ご用意いたしましたので、そういうのもあるんですが、ぜひオペレーターの方にお尋ねください。はい、初めてよかったです、はい、本当にパソコンあなたもやってみませんか。プライムショッピング特別企画商品、いつでもどこでもインターネットセットでお得、東芝ダイナブックはホワイトまたはブラックの2色をご用意。 e モバイルのデータスティックにさらに持ち運びに便利なソフトケースもお付けして9800円、9800円、準備数はそれぞれ20です。それではここで本日ご紹介した商品をもう一度見ていただきましょう。どうぞ。どうぞ。天然宝石の輝きがおしゃれに時を刻むフォーベルドレスウォッチは宝石鑑別書をお付けして、今回特別ペア2本セットで大特価1万円、1万円、準備数はそれぞれ100です。あらゆるシーンに大活躍、上質な牛革を使用したクロコ片押しエナメルバッグは付属のベルトと今回は特別に長財布もお付けして1500円、1500円、準備数は各色30です。オールシーズン使える高級羽毛入り羽組布団セットは掛け式枕カバーをお付けしたシングル7点セットで1500円、1500円、ダブルサイズ9点セットは15,000円、15,000円、準備数はそれぞれ50セットです。プライムショッピング特別企画商品、伊勢志摩本真珠ネックレス 7.5 ミリから8ミリは同じクオリティを持つイヤリングまたはピアスをお付けして39,800円、39,800円、準備数は15です。
ズワイガニを1キロ、タラバガニが1キロ、ドドンと合計2キロの食べ比べセットは1万500円、生ズワイ半むき身2キロは紅ズワイガニのカニ味噌を特別にお付けして1万500円、準備数は各セット30です。プライムショッピング特別企画商品、いつでもどこでもインターネットセットでお得。東芝ダイナブックは e モバイルのデータスティックにソフトケースもお付けして9800円、9800円、準備数はそれぞれ20です。お申し込みお電話番号は全国どちらからでもオールデイエブリデイ、24時間いつでも受付のご覧のフリーダイヤルまでお電話ください。プライムショッピングではご紹介した商品を30日間返品保証でお届けいたします。お支払い方法は商品到着の際その場でお支払いいただける便利な代金引き換えのほか、分割払い、各種カードもご利用いただけます。荷造り送料は別途、船便地域は実費でお願いします。なお商品は1週間から10日ほどでお届けいたします。ご好評の曜日時間帯指定、勤務先への配達も承っております。皆様からのお電話お待ちしております。皆さんいかがでしたか？プライムショッピング特選一番街、今回もたくさんのご注文誠にありがとうございました。阿藤さんいかがでしたか？いやなんかね楽しんじゃって、あっという間に時間が経っちゃったね。多分テレビをご覧の皆さんもですよ、満足ご満足していただけたはずですね。はい、本当にねたくさんご注文いただいてるみたいで、かなりね電話の方も混雑してるみたいなので、ちょっとつながらないなっていう場合は時間を置いてからかけ直してみてくださいね。この後もプライムショッピングでは24時間体制であなたからのお電話お待ちしてますからね。さあ残り時間少なくなりましたが、阿藤さん最後に一言お願いできますか？本当に言っちゃっていい？どうぞ言っちゃってください。こんなチャンスめったにないから、すぐ電話してすぐ注文してくださいよ。はい、それでは皆さんまたお会いしましょう。お会いしましょう。この番組はいいもの見つけたプライムショッピングの提供でお送りしました。日本最高峰のカラオケドリームトーナメント、全日本カラオケグランプリ2009、演歌歌謡とポップスのチャンスが広がる2部門でのエントリー。地区大会が中国大会を皮切りに全国8つの地区9大会で開催。出場者は応募の中から各地区部門別に上位50組ずつ計100組を厳正な審査により選出。一次審査を行い、演歌歌謡部門、ポップス部門それぞれ7組が二次審査へと進み優勝を争います。そして各部門の優勝者は地区の代表としてグランプリ大会出場への切符を手に、その頂点を目指します。賞金商品総額は破格の1000万円。いざ夢のステージへ、全日本カラオケグランプリ2009。全日本カラオケグランプリ2009関東甲信越大会一次審査の結果がついに出たようです。一次審査結果発表。演歌歌謡部門の発表を大谷先生に、ポップス部門の発表を若草先生にお願いいたします。発表します。一次審査通過者お一人目は、エントリーナンバー
74番命がけを歌われました高橋貢さん。エントリーナンバー31番だんじりを歌われました鈴木ファビオ健二さん。エントリーナンバー63番おつーを歌われました松下優子さん。エントリーナンバー98番親子坂を歌われました新田美佐子さん。エントリーナンバー25番津軽望郷譜を歌われました山田志保さん。エントリーナンバー51番ひばりの佐渡情話を歌われました小林光さん。エントリーナンバー20番つばめ返しを歌われました天野雄一さん。ありがとうございました。続きましてポップス部門の発表を若草先生お願いいたします。66番エントリーナンバー66番愛してるを歌われました鍵谷太郎さん。エントリーナンバー48番奏でを歌われました平野光一郎さん。エントリーナンバー71番リフレクションを歌われました竹本京子さん。77番雪の花を歌われました塩崎弘乃さん。エントリーナンバー41番ヒロインを歌われました斉藤純さん。エントリーナンバー53番てっぺんを歌われました井上博文さん。エントリーナンバー65番恋の罠仕掛けましょうファンク・ザ・ピーナッツのテーマを歌われました伊藤敦子、北原千佳さん。おめでとうございます。おめでとうございます。さあこれで二次審査に進む14組揃いました。二次審査のスタートです。二次審査恋と夢との二つに一つ「つばめ返しで」
る涙自信ありました。いや正直来る前は自信があったんです、なんとかって。でも周りこう出てる皆さんの歌声とか聞いてたら、あこれは到底ちょっと選ばれないなと思って、半分期待して半分も諦めてた、そんな心境でした。はい、シャミの太さを待ち打つ音が夢の中でも泣き叫ぶ、津軽ジョンから故郷の村が吹雪混じりに呼んでいる。帰りたくてもよ、帰れないな、パンナ好き。私は都会の荒海で国へ土産の春が来たがて地吹雪荒れて花が咲くのに雪が降る、恋をしたって明日も泣けぬ、パッピミンマヤ風数えた冬を読み、一目会いたいこんな夜は旅に出るのさ。今日2回目なんですけど、1回目も受かったことなかったんで嬉しかったです。はい、この曲はかなり練習されたんですか？そうですね、練習しました。はい、じゃあ2時で歌い切って出し切って自信はありますか？はい、そうですね、まあ受かってくれればいいですけど、まあどういう結果になろうとすごくいい経験ができてよかったです。しやおはい、一気に欲してパッと清めの塩を振る、行くぞ団地にこの地が騒ぐ、次
祭りが先だ。風にハッピーをなびかせて街よ地鳴りが、そりゃそりゃつーぱしる。秋の浜風粉から坂へ吹いてみやいり、やりまわし、うなれ風切れ、だんじり林、見てるあの子の心ゆすれ、汗は男の花吹雪、上がるどんよめき、そりゃそりゃ方ですか？いえ、僕はブラジル人です。ブラジル日系。はい、ファビオさんも演歌が好き？あ、大好きです。はい、演歌歌ってると気持ちいいですか？気持ちいいです。すごく気持ちいい。花をつみつみなじょして泣いた、島の娘はなじょして泣いた、恋はつらいと言うて、泣いた。なじょして泣いた、島の娘はなじょして泣いた、わしも一人と言うて、泣いた。歌ってみましたけれどもどうでした？いつも通りに歌いました。やっとなんかこう裏声を使うとかいろいろ今回は作戦という、はい、そうですよ。もうやっぱ過去に2度あの決勝にもう出させてもらったんで、もうあの、まあ、出られるだけでもいいやと思いまして、新しいこの自分の声というか
全く違った選曲で今回やってみたいと思ってましたんで、やってよかったです。やっぱり日本に古くから伝わる民話、美しくも悲しい鶴の物語です。嬉しい雪にさまようこの命、助けてくれた恩返し、羽を千本引き矢を抜いて命を助けてくれました。その恩返しにあなたのところにお嫁に来たのです。そしてあなたに喜んでもらおうと思って心を込めて一生懸命に布を織りました。貧乏でも構いません、私はあなたのそばにいたいのです。だからお願いです、私から離れないで、どこへも行かないでください。切なくて切なくて力尽きても死の音も心を込めて降りました。違う世界の人あなた、あなた、つはあなたのおそばで暮らしたい。緊張はありますけれども、なんかとても気持ちよく歌いましたね。はい、出来はどうですか？はい、そうですね、まあまあの出来ですねそんなにうーんと褒めてあげたいっていうほどでもないけれども、まあ良かったんじゃないっていう感じの、そうです、自分なりに良かったと思います。肌を合わせりゃ死ぬほど燃える、爪の先まで灰になる。捨ててください、このひとときに、過去も未来も男の夢も女は
女は恋に命がけ。会えば後引く別れの辛さ、雨になる夜は名を募る。抱いてください、笑顔の裏でじっと耐えてる切ない涙。女は女は女は恋に命がけ。そうですね、ちょっとは落ち着いては歌えたような気もしますが、うん、どうでしょう、気持ちよかったので、それで、はい、気持ちよかったというのは、なんて言うんでしょう、こう聞いていただいてる、見ていただいてるっていう、そのスポットライトがとても気持ちよく感じられたので、あ、もう自分はこれでよしとしました。はい、山超えるか、いや
いらっしゃってんですか？いえ、あの家で、あのメールで報告しています。あの、うん、とりあえず一時受かったよとか、そういうのだけは、うん、はい。向こうからはなんて返事が来ました？マジ？それだけです。二文字です。はい。これで優勝したら、優勝っていう二文字が返せます？そうですね、はい。希望だけは、希望だけは、はい、優勝します。見ててください。口づけは切なく幕を開く。僕はコートの中、君を隠した。あの頃は別々の場所で生きてた。映画なら2時間でハッピーエンド。抱きしめさせて欲しい。一人じゃない。ざわめいた街路樹、飛び立つ鳥たち、していたよ闇の終わり。きっと雨上がりの道、まばらな車のライト、二人を照らしては消えたね。今はない角の店、一番奥の席、言葉にはしちゃいけない恋って、映画のようにさまにならない、不器用な僕だけど君を守りたい。時間だけじゃ歌ってみてどうでした？いや、一時の時はもう本当夢見心地で何をしてたかがあんま分からなかったところがあったんですけど、もう二時は逆に、何だろう、自分がこうカラオケをやってきた中で、あ、こんなステージを与えてもらったんだっていう、自分に対してのそのプレゼントみたいなイメージで、まず楽しもうっていうことと、あとはその歌にもそれぞれ意味があるので、
なんとなく自分でできる範囲の表現をして、とりあえず一人でもいいから聞いてもらえればなと思って、ちょっと伸び伸びと歌ってきました。審査とはちょっと別物ですね、なんか、はい、別物というのはどんな感じに違ってたんですか。なんですかね、あの裏方さん の, あのスタッフさんのこう緊張感とか、あとはこう並んでる方の緊張感とか、あとお客さんからのこう緊張感も結構あるんですよ、はい、それ感じてなんかあやばいやばいと思ってもうマイクがこう震えそうになる、はい、がむしゃらに決めた道をよそ見しないで進む。島根の空は大きな、海は優しく見つめてる。夢ばかり体中に溢れる男の立ち、それぞれの思い負けじと語り、俺はどうなんだと叫ぶ。幾年過ぎて都会の冷たい風雪に押されても、てっぺんになれ父の声、一歩しになれ母の夢、ちぎりと誓いの三つの手を心の中に届け、あれと自分に聞かせ、孤独と戦う日々、
旅路の中で掴んだものはちっぽけな俺だった。貧しさやわびしさは悔しさと我慢に変え、いつか見てろと枕を濡らし、一歩また一歩前に、ぐらつく心にこれで行こうと答えをつかめば、てっぺんになれ父の声、いっぱしになれ母の夢、ちぎりと誓いの三つの手を心の中にとどめ、ちぎりと誓いの三つの手を心の中にとどめ、島根の空にかざせがむしゃらに。を目指しているなら乗り越えなくてはいけない大事、ね、ステップですもんね。なんかワクワクしました。で、虹を歌ってみてどうでした？もう歌い切りました。全力出しちゃいました、もう全力以上出しちゃった感じですね。マンスピーナス恋の罠を仕掛けましょう、もう一花ここらでパンと咲かせましょう、水も甘いも乗り越えてゲットしましょう、大きな幸せ。プラトニックはしない霊物に従って言うなら英語の I want you の色を That's why 最後がわかるのよね。失敗を恐れるものはファンキーに引きな、愛すれば愛されてそれだけでベーシックは OK、 何でも来いかんでも来い、そんぐらい覚悟がなきゃ本物には一生会えない。恋の罠を仕掛けましょう、ゲットしましょう、小さな幸せ。I need you to know me, 近く
マンション住まいも乗り越えてゲットしましょう。大きな幸せ恋の罠を仕掛けましょう。あなたを虜にしましょう。恋の罠を仕掛けましょう。あなたを虜にしましょう。2時歌い終わりましたけれども、崎田春さん歌ってみてどうでした？いやもう超楽しくって、もう最高です。もう思い残すことは何もありません。あの最初の時にちょっとあの緊張してたとか言われたんで、いやもう楽しまなきゃなって、もうそれ一心で平常心でいつも通りの歌が歌えることだけを願って、もうバッチリいつも通りの2人らしさが出せたと思います。中野サンプラザに行きたいよ。何してる電話越しで愛しい声が響く。ためらってる、ただ一言好きということもねえ baby。 目に見えないものだからこそ失ってしまいそうで不安だよ。君の声が途切れる時、痛む胸がずっと叫んでる。愛してる愛してる、ちっぽけな僕だけど君を失いたくないよ。同じ空、僕らいつも幸せの意味探してる。
優しく僕ら包む幸せは今ここにある。いきなり初めに呼ばれたんで、あのポップス部門で、なのでちょっとびっくりしました。やっぱ緊張はしたんですけども、本当にあの初めてこういうあの大勢の人の 前で歌うのが初めてだったので、本当にあの楽しく歌えて、まあ、緊張はしたんですけど楽しく歌いました。Every day it's as if I play a part, and I will see if when a mess I can fool the world, but I cannot fool my heart. Fool with the girl I see staring straight and back. When will my reflection show who I'm inside? I am now in a world when I have to hide my heart and with the bullet, but somehow I will show the world what needs inside my heart.And be loved for who I am. Fool with the girl I see staring straight back at me. Why is my reflection someone I don't know? Must I pretend? あの自分の番号呼ばれた時に気づかなくて、はい、ちょっと抜けてるもんで、はい、だけど心の中はすっごく嬉しいですで2時歌ってみてどうでした？と1時よりもやっぱりずっとあの緊張せずに歌えて、とてもすっきり気持ちよく歌うことができました。伸びた影を歩道に並べ夕闇の君と歩いてる手をつないでいつまでもずっとそばにいれたなら泣けちゃうくらい風が
続いてくことを祈っているよ。風が どんな、そうですね、人の心にすっとこう染み入るような歌を歌っていきたいです。じゃあとにかくさ、中野サンプラザに行きたいですね。そうですね、はい、自信はありますか？自信、一次審査の時よりはあります。二次審査結果発表表彰式。特別賞である新人賞、大会委員長賞、審査員特別賞に選ばれたのはこちらの方々です。演歌歌謡部門、ポップス部門の準優勝に選ばれたのはご覧の2組です。Karaoke Grand Prix 2009. It is now time to present you the winner of this dream tournamentRally present you the winner in first place. 全日本カラオケグランプリ2009関東甲信越 A 大会演歌歌謡部門優勝は、エントリーナンバー98番、親子坂を歌われた新田美佐子さんです。おめでとうございます。ここ関東甲信越大会演歌歌謡部門優勝は、Japan Karaoke Grand Prix 2009. It is now time to present you the winner of this dream tournament. Rally present you the winner in first place.全日本カラオケグランプリ2009関東甲信越 A 大会ポップス部門優勝は、エントリーナンバー65番、恋の罠仕掛けましょうを歌われた伊藤敦子さん、北原千佳さん、お二人です。おめでとうございます。関東甲信越大会ポップス部門優勝は、エントリーナンバー65番、恋の罠仕掛けましょうを歌われました、伊藤さん、北原さんに決定いたしました。お二人とも本当におめでとうございます。新田さんに賞金30万円、そして記念の盾が贈られます。本当におめでとうございます。同じく賞金30万円、そして記念の盾が贈られます。お二組とも本当に嬉しそうですね。おめでとうございます。さあ、このまま記念撮影をさせていただきますので少々お待ちください。新田さん、優勝おめでとうございます。ありがとうございます。もうなんか信じられないです。もう新田さんはかなり長く演歌ばかり歌ってるんですか？小学校の時から歌ってました。気がついたら歌ってました。歌ってすごい力があるので、それを最近もいろいろ見せられてきたので、はい、これが自分のね、転職なのかなっ
てちょっと思い始めてきたところだったんですけど、はい、名前呼ばれた時どうでした？もう本当ダメだと思ったんで本当に嬉しかったです。応援してくれた人とか今日もいっぱい応援に駆けつけてくれたみんな仲間のみんながいてくれたんで、いや そこで呼ばれて本当に良かったなと思いました。その優勝を呼ばれる前までの間はずっと2人で手をつないで何か言ってましたよね。65、65、65、65、65、それしか言ってないです。北原さんはちょっと座り込んでました。あーもうなんか腰抜けて何が起きたのか分かんなくなっちゃって、はぁーって。中野でもいつも通りの2人で、でそうですね、この元気な曲なので、明るくて元気な曲なので会場を大いに盛り上げて2人で楽しんで、はい、やっていきたいと思います。会場の皆さんを笑顔にしたいと思います。中野サンプラザ頑張るぞ。関東甲子園大会は僕初めてなんですが、こんなにレベルが高いものだとはちょっと想像してませんでしたので非常にびっくりしまして、本当に本戦が楽しみですね。皆さんとても細かいところまで非常にこうレベルが高い大会だと思います。今回すごく印象に残ったっていうとね、男の人が頑張ってんの、うん、演歌もポップス部門も非常に男性がねすごく頑張った大会だったなと思いますね。新田さんはね高音域がものすごく綺麗ですね、特に高音域での、拳の回し方、あれはね誰にともできるものではないですね。非常にもうプロでも通用する、十分通用するものだと思います。本大会では頑張ってほしいなと思っております。この2人はね意外なところをね疲れましたね。非常に楽しかった。でパフォーマンスもいいし、僕ね絶対今日の2コーラス目入るときにこう2人離れてこう少しダンスの振り付けのようなのが 入ったんですけども、ああいうのをサンプラザでやっぱり見てみたいな。もう2人は楽しんでやってきてほしいと思います。それがちゃんと聴いてる人にも伝わると思うんでね、うん、とっても楽しいデュオでした。日本最高峰のカラオケドリームトーナメント、全日本カラオケグランプリ、明日のこのステージに立つのはあなたかもしれない。
Love.
Check it out. Special collaboration.